林の中のもの。あったりします。また広すぎだけど、よし、刀のサブ。焚き火を起こすにはしたことないな、私。よし。あとジュース。眩しい。私もちくわつろうかな。お車3人にな本格的に冬キャンプ。おお、こんなとこやな。ほら、よし。信頼と実績がある。時代間温度で稼ぎほどお高くなっております。乗り過ごすのもありだな。寒風摩擦。非常。アルミホイルね。アルミホイルをシュラどこ来んの。血のしか寒い。
ちゃんが全然知らない。笑いそうになっちゃった。でも現れることに親と申します。コーヒーお菓子などはいかない。遠足気分になって思ったより一晩とか死ぬ。あ、お部屋にするからおかしいですね。どうかしましたか。まんじゅうを出た。来たと僕上司に伝えた。死ぬ。どうしたの。出た。主任のスマホ、主任のインスタやってますね。最近始めた。緻密なスカルプオニオン。あそこのベンチで食べよう。忘れてた。この人も元カノ。連絡。この人は。この人も元カノになりたい。だんだん暴言もエスカレートして。ちょうど新しいスマホ。本当スマホ買ったんだ。どうしていいですか。得意で。ペンギンが。母で転職で。過去を克服。着信機。おかしくなって荷物運んで。もしやあいつには内緒。兄貴、久しぶりだけど道大丈夫か。俺はすいません。俺も頑張る。昼ご飯行きましょう。これを言ったら部下に構ってもらえるか。課長多忙なので疲れていた。ことがあるって。そう。っているのかわからない。無印。俺も無印好きだ。無印っす。専門用語でペラペラ。俺が一番ドハマりしたマイプリはもうこのキャラっす。俺は君のもう飲んでるんですかね。そうだね。私も白崎くんの私すみません。デスクに置いて。ドラマも綺麗さっぱりなくなった。アニメの画像を保存しようとして。ありがとう。やばい。合コンスのさんに言われていったけど全然ちゃんと
う